明けましておめでとうございます。今年は取り出し明けに結構いい一年にしたいななんて思ってます。今年ですか？具体的に何だろう。でも、もうライブも決まってて、で、舞台も決まってて、で、シングルリリース発売も、嬉しいことに決まってるので、なんだろうなぁ。でも、いろんなとこには行きたいなとは思いますね。なんか、いつも東名阪とか、五大都市ツアーとか、止まりなので、まだ。ちょっとね、早く、もっと行ったことない日本の場所、たくさんあるので、ちょっと今年は行けるように頑張りたいななんて思ってます。まずライブ以外に美味しいものを食べる、あとは観光地巡り。でも美味しいもの食べるのはすっごい楽しみ。海鮮が大好きなので海方面行きたい。内陸、陸じゃないやつ、反対言葉、それの行きたいですね。海、美味しいもの行きたい。なんかライブの合間にオフ時間とかがあったら普通に私海の方行ったら釣り行きたいぐらいですけどね。いいなぁ、やりたい。2016年は釣りは行きました。プライベートでも行けたし、お仕事でも行けたし、でも最後行ったのがプライベートの実家でお父さんと行った釣りなんですけど、一匹も釣れずに帰ってきたのが2016年のちょっとやり残したことかもしれない。悔しかったですね。はい、2017年は一匹でも大きい魚を釣って自分でさばいて食べるというところまで一人でできたらいいななんて思ってます。え、難しい。え、魚からですか？歌詞としての？え、難しいですね。五七五みたい。え、難しい。五七五で？え、待って。五七五で？ソロ、ソロ。え？ソロかずと。と。一気にまとまっちゃってもいいですかね。六になっちゃってるんで。と。ソロかつと。たくさんおたく釣り上げる。来ました、ソロ活動、たくさんおたく釣り上げる。頑張ります。